メインキャストで出演する映画の公開も控える人気グループ、スノーマンの目黒蓮が、2022年度後期連続テレビ小説、舞い上がれに出演することが分かった。今作が連続テレビ小説初出演となる。現代を舞台にした本作は、東大阪と長崎、五島列島で様々な人との絆を育みながら、飛ぶ夢に向かっていく挫折と再生のドラマ。あるドラマ、消えた初恋が大きな話題となり、月の満ち欠け、私の幸せな結婚の公開も控え、モデルやバラエティ番組などの活躍にも注目の目黒さんが本作で演じるのは、ヒロイン、舞、福原遥と同じチームで訓練を受ける柏木弘明。国際線のパイロットの父と、元 CA の母を持つ航空一家で育ったエリートの彼は、完璧を目指す努力家でプライドが高く、弱みを見せないが、訓練を続ける中で次第に変化していくキャラクターだ。ある、出演にあたり、未だに夢の中にいるような気持ちです、と心境を明かした目黒さんは、脚本をいただいてからの数ヶ月は今までの僕とは違う見方で空を見上げることが増えました。僕が演じる役柄は普段の自分とは正反対の人物ですが、朝ドラの世界観に共演者の方々としっかり馴染むようにまっすぐ演じさせていただきます。見てくださる方々に、少しでも楽しみになるような心舞い上がる朝をお届けできればいいなと思います、とコメントしている。ある、他にも、同じく、舞が航空学校で出会う人々、として、舞とは航空学校の寮で同室になる矢野凛子役で山崎ひろな。役場勤めをしていたが、夢だったパイロットを諦められず、退職して航空学校に入る中澤慎一役で浜翔吾。自分が操縦する飛行機に母を乗せることを目標に頑張る吉田大成役で大悟小太郎。はい、柏木と同じチームになり、クールな柏木と対照的に、明るく周りを盛り上げるムードメーカー、水島優輝役で佐野博樹が出演。全員、今回が連続テレビ小説初出演だ。山崎さんは、朝ドラへの出演は密かに自分の中でずっと抱いていた目標だったので、今作で夢を叶えることができ、嬉しい気持ちでいっぱいです、と喜び、浜さんは、崖っぷちでまっすぐで分けありで時折ずれてしまう中澤ですが、ご一緒させていただく皆様と共に飛び立てるように精一杯頑張りたいと思います、と意気込む。新しい知識を得られることや見たことがない景色に出会えることが楽しみで心が高鳴ります。とワクワクしているという大悟さんは、役への理解を深めていく過程で航空学校のことや、コックピットについて学ぶ機会があり、たくさんの驚くような発見がありました。皆さんもドラマの中でこういう世界もあるのだと楽しんでいただけたら嬉しいです、と呼びかける。佐野さんは、初めて尽くしで緊張と興奮がせめぎ合っていますが、地に足つけて、素敵なキャストスタッフの皆さんと共に、見てくださる方たちの心に残る作品をお届けできるよう真摯に頑張ります、と話している。連続テレビ小説、舞い上がれ、は秋、NHK にて放送予定。We'll be right back.